皆さんこんにちは、チキです。皆さん明けましておめでとうございます。2022年も、よろしくお願いします。ということで今日はですね、元旦初日にですね、ブンブン狭山店に買い物に行ってきましたので、今日はその購入品を紹介したいと思います。もうね、気合い入れていろいろ買ってきたんで、まあまあ多い。もう見えてるね。箱が見えてますけど。45,000円ぐらい。まず小物。小物なんですが、モンベルの、クリマバリアフィンガーレスフィッシンググローブ。冬用のグローブ一応持ってたんですけど、ちょっとね、薄かったんですよね。なので、今回こうやってほら、裏起毛になってるんですよ、これが。モンベル。あったかそうだったし、サイズも良かったんで、買ってきました。ハサミ。じゃんじゃん、切っていきましょう。あ、これいいじゃんと思って、生地的に。うん。まあ、ちょっと大きいかな。男女兼用の S サイズなんで、ちょっと大きいけど、ギリ気にならない程度の大きさですね。XS とかがあれば一番良かったのかな。あ、でもめっちゃ高い。まず一つ目はモンベルの冬用のグローブですね。次、これはおなじみですね。はい。ボトムアップのブースオークダディカスミスペシャル。鉄板。鉄板アイテム。そして、冬といえばこれでしょっていうやつですね。はい。デプスのサーキットバイブ。これも鉄板です。割とロストしがちなので、はい。ちょっと多めに。いつも買うレッドギルと、黒金と、あと、チギルっていうカラーを買ってきました。ちなみに全部4分の1オンスです。これを3つ買ってきました。次。まあ、これもね、いつも使ってるんですけど、オモヘッドワッキーを、ザップのインチワッキー、はい。の 2.7g と、1.3。1.3 はもう夏でも春でも、いつでも使うやつと、2.7 がオモヘッドワッキー用ですね。ファットイップの3インチをつけて、いつも冬は使ってます。今年も変わらず愛用していこうかなと思います。はい。ライトキャラはやったことあるし、スプリットショットもよくやってたんですけど、ヘビキャロってちゃんとやったことなかったんで、ヘビキャロ用のこれ、ビーツの 21g、4分の3オスです。すごいね、これ。すごい。すごい形状。それで、それに使う、スイベルですね。はい。これはバレーヒルのスイベルにしてみました。一番でかいの買いました。ヘビキャロなんで、多分16ポンドとか、それぐらいのラインを使うのかなと思ったんで、大きめにしました。具はまだ決めてないです。あ、具はね、なんか家にね、いただいたやつがあったんですよ。これいいんじゃないと思って。このジャッカルの赤パケのカバークロー。グランデじゃなくて、カバクロの31。これめっちゃ良さそうじゃないですか。ね。あ、いいじゃん。あ、これ、ちょっと一発目これでやってみようかな。まずこれでしょ？え、合ってるよな。次はこれですね。はい。ザップのチェーンクッション。あなたの元を守りたい。守ってください。これ、入れます。んで、スイベルつけます。ほい。ここまでは、できた。合ってるよね。これちょっとね、16ポンドが余ってるんで。で、カバークローグランデ用の、オフセットフック1。10110。
大丈夫だと思います。ほんでグーがこれですね。ほんとまんまなんだなこれ。ええいいよねこれで。まあ、いっかエビこう逃げるもんね。いいじゃん。どうですか、よくないこれ。なんか超釣れそうなんだけど。次がこの間琵琶湖にねいたんですよ。まどかちゃんと琵琶湖に行って、レイドの近松さんのガイドに乗せていただいたんですけど、その時に近松さんが試してるリグがあって、それをちょっと真似してみようと思って、全く同じセットではないんですけど買ってみました。まずこちら、このなんて言うんだっけ、これなんて言うんだっけ、スメルヘッド。はい、スメルヘッド、もうジグヘッドですね。もうなんか海で使うような、これの慣れてない表記なんですよ。7分の2オンスと8分の5オンスって書いてあるんですよ。8グラム。はい。8グラムと、17グラム。はい。を買ってみました。で、これに付けようと思ってるのがこれですね。はい。このセット。スイムジグとかね、今の時期こう効いてくるって言われてるじゃないですか。ただそのラバーがないっていうパターン、ラバーをつけないっていうパターンと、それにつけるのをシャットテールではなくって、これ結構小刻みにテールが動くんですけど、動きをこう細かくしたようなのにがいいらしいのでちょっと試してみようかなと思って買ってみました。ちょっとつけてみようかな。これすごいな、これね、苦手なんですよね、遅刻つけるの。絶対斜めになるんだよな。あ、むず。あ、これいけた？ギリいけたんじゃないですか、これ。ねえ。わかんない。ちょっととりあえずこれで使ってみようかな。このね、これがいいらしい。このシャットテールじゃなくて、このピロピロがいいらしいです。はい。続きまして。次はもう、いつもの。はい。これ、ベイトフィネス用の7ポンドと、内物用の16ポンド。リーダーですね。ブンブンの店員さんに聞いたら、もうリーダーはこれが一番強いって言われました。これは一番いいと。バリバスのビッグトラウトショックリーダー。はい。こちらです。ビッグトラウトショックリーダー。これの、7ポンド。ですね。一応メタルバイブ用に、あんまり太いとガイドに干渉しちゃうので、それが嫌だったので、7にしました。これで、これを使って、冬バスを釣るという、そういう作戦。はい。リーダーを組むんですけど、すごいなんか簡単な方法を教えてもらって。で、水ら。これをね、全然見えないな、これ。多分カメラじゃん。下から、輪っかに下から入れて、巻きつけて、10回ぐらい。先端を輪っかの下から持ってくる。めっちゃ簡単。うん。OK。できましたー。なんちゃらノット、簡易ノットです。どれぐらい、1メーターぐらい取っとくか。はい、 OK。 もう最後になったんですけど、これがね一番大きい買い物。はい、こちらです。ジリオン買ってしまいました。ジリオンでございます。シマノと、今ジーニアスを使ってるんですけど、ダイワのベイトリールを使ったことがなくて、買ったことがなくて、メタニウムと
21のジリオン迷ったんですけど、でもね、店員さんに聞いたら、内物ならジリオンでしょっていうことで、うん、それはもうじゃあ間違いないですねって。すごい軽いし、ちっちゃいし、で今、内物で使ってた、これのね、16のメタニウムなんですけど、ちょっとね、音が、なんか、シャラシャラ言うようになっちゃったんですよ。なので、これを、一応ヘビーロッドの方に移行して、ギア比 8.5 にしたので、もう完全に内物専用機ということで、うちに入れ替えたいと思います。いい、どうですか？めっちゃかっこいい。収まりがいい、すごく。あ、そうで、これにジリオンに今このさっき紹介した16ポンド巻いてます。メタニウムが 8.1 だったんですよね。 XG が、店員さんが言うにはギア比もそのマグネット式ブレーキシステムが、なのでそっちの方が内物には向いていると。そのピッチングとか円筒じゃないからこっちの方が向いてるって言ってました。なのでこっちにした。完璧です。あー、え、嘘、あのジーニアスのこれ、フックキーパーがね、シマノはここネジだからすぐつけれるんですよ。そうだけど、あのダイオのジリオンがね、これ六角なんですよ。これ六角、どうしよう。めっちゃ便利なんですよ、このこれ、これすごい便利なんです。つけれない、もうどうにかしましょう。年始の大買い物でした。今年はね、いろいろまた、バスもそうですけど、海とか行ける世の中になっていたら海外に行きたいし、もっともっとこう関東の方だけじゃなくて九州とか熊本でバス釣りをしたり、また山口に修行に行ったり、琵琶湖に修行に行ったり、これからも動画頑張っていきたいと思いますので、更新はいつもいつもマイペースにはなってしまってるんですけど、これからも応援していただけたらなと思います。よろしくお願いしますということで、最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。じゃあのー。